おはようございます。ウクキャットです。今日はですね、こちらの桜の絵を描きたいと思います。桜の風景、ですね、今日は今ね、ポッテンってやってますけども、マスキング液ですね、のペン型のやつですね。実はこれ僕ね、今まで使ったことなかった、初めて使いました。今まではね、なんかなんていうのかな、マスキング液買って筆で描いたりね、いろいろなんかいろいろ竹串みたいのとかかなんていうのかな、そう、木のあれでくっつけてねやったりします。今回これやってみました。まあ普通にこれはこれで、使いやすいですよね。マスキング液筆につけてやると、あれ固まっちゃうんですよね、あれね、手入れが難しいって。あれはだから使い勝手難しいんですけど、ということで、それでね、白く残るところ、特に、桜のね、光が当たってるところをそこにね、なるように、まあ今日はね、下書きをまあ5分ぐらいで軽くパッてやったところにね、ですね、手前に桜、桜の幹自体はね書いてないんですね。枝が横にヒューずっと横から左から出てで、抜けてあっちの方の風景、これをね描いてるわけなんです。こういうのもあまり見たことないかもしれない、知らないですけどもね、こういう構造にするとね、なかなかね、なんていうのかな、覗きの風景、おかしいな、手前にある木、そして遠い方という感じでね、なかなかこう遠近感のあるね、面白い絵になると思ってね、こういう構図を選び、切り取り、描いてみました。今回少しね、自分がいつも描くより少し、なんていうのかな、筆の速度を最近意識してるんですけど、少しね、丁寧に、遅くというよりも丁寧にやると。基本的に僕早いんですよね、早書きで筆ものスピードも早いんですけど、意識して丁寧になることを、ね、心がかけてね、かけて、書いておりますけれども、で一番初めの第一層目もね、大胆に、そして大きい仕事で、ウェットオンウェットで今ね、絵の具が乾かないうちにね、もうこの第一層でね、もう特に後ろの方はもうほぼ決めてしまうぞという、そういう感じで集中力を持ってね、描いております。今日も一番初めは大きい筆で、最近ね、この僕はやっぱこの東洋のとか日本画、そして日本の書道の筆みたいね、こういうやつで、ほぼこれってね、いいんですよ、すごく。細い線もね、すごくいい感じで描けるし、含みがすごくあるし、べちゃべちゃべちゃって先にね、紙を濡らさなくても水を思いっきり含んでくれるので、よく大きいねとこも描けるし、細かいとこもね、細かい線もね、実はね、すごくね、ちゃんと尖って先が尖るようにもできるし、で横で広くも描けるしね、非常に気に入ってね、高いもんじゃないんですよね、でもこれ、ね、値段じゃないです、こういう、筆でもね、全然自分のね思い通りに描けるんだったらね、いいのではないかと思います。ということでね、後ろの方を、大体描いたところで、今度はね、白く抜いてるところ、これ桜が手前にある桜の部分ですね。まあここ、今ね、桜と言ってもね、この白いところでも光が当たるところで、影とね白の表現もね、いろいろこう出てくるわけですけどもね、あとそのなかなか技術的に難しいこの桜をの裏というかねにある背景をうまく描くって、これがなかなかね、多分初めやっぱ初心者の方に難しいかなと思いますけどもね、自分でそのなんか工程みたいなのがちゃんと分かるとね、ある意味僕は細かくこういうところって鉛筆とかで下書きしてるわけじゃないんですけど、大きくね、いわゆるシルエットがちゃんと見えてるわけですよね。で後ろの桜がないところの土の
土のところね、芝生のとことかね、見て書いてるわけですけどもね。ライソメ書いたところで、乾かしまして、ちょっとドライヤーを使して乾かしまして、第2層目は、ちょっと線描きから細かい方でね、まず後ろの方のね、遠い方の細かいところをね、もう初めからも締めてかかろうと、丁寧にね、描いていこうということでね、一番遠い方にある木からね、描いております。うん、いつもより慎重じゃないですかね、ウコキャットさんね。ある意味この一番第一層目、すごく自分である意味 すごく満足というかね、うまく第一層目できたなと思ってね、喜んで描いてるところです。でここができた時、せっかくね綺麗にできたから、よし、もうね丁寧に、そんなに慌てないでね、描きましょうと。まあ、といってもいつも通り時間はね、これも1時間ぐらいで描きました。だんだんね、もう自分で狙ったことがだんだんできるようになってますので、ほぼ失敗しないでね、自分がこう失敗しないでっていうかね、狙ったところにはいけるような感じだと思います。いや、今日の、なんだろう、絵は自分で、よし、こういう風に描くぞって、初めから逆にね、見えてるところがすごくあって、描く、工程も、本当になんか、久しぶりにうまくいったなって、自分の思いの、ね、こうなったらいいなって感じができたのでね、本当に良かったなと思います。で、今回はね、マスキング液を使って、ダブルマスキング。まず、まだまだここの時、まだ第一回目のマスキングしてるとこなんですけど、後でね、ダブルマスキングっていうのがあります。マスキングした後にね、桜の影のところ書きましたけど、このところにもう少し複雑的表現で、濃いめの影みたいなね、花の中の、そういうものも書きたいので、もう一回マスキングするシーンが出てくると思いますけどね。今ね、遠い方の中継から、そしてあっちの方に抜けてる小道みたいなとこがあるんですね。で、そこら辺のあっちの方の遠い方のね、木も結構今回はね、そこも遠いけども細かく丁寧にね、描いています。だから抜けてく感じとかすごくうまく表現できてるかなと思います。で、手前の方はね、この芝生、そして、土と芝生混ざってる感じ、この桜の木がね、あるところの桜の裏側、だから手前、前前後感っていうのをね、これちゃんと描けないとなかなか難しい、すごい自分で難しいのを選んでしまったなと思ったけど、そこもね、なかなかうまくいったのかなと思います。はい、ここでね、出てきました。これマスキング、また液をね、ここで入れてますけど、今回の この白い、白っていうかこのマスキングのところからまた濃い色を入れるんですね。なので、なんていうか、中間にもう一つ、濃い色が入るところのと明るい白と、そしてまた、まあ、中間色みたいなね、少し3段階ぐらい色分けがね、これでできるようにうまくできるかなってこう考えながらやっております。なかなかね難しいと思うんですけど、これも慣れというかね、まあ、使っていかないと分かんないかもしれないけど、これ久しぶりに僕マスキング液使うのも1年ぶりぐらいですね。ずっとマスキング液なしで、白いとこも描くことがコントロールできるようになってきてる上でやってるので、だいぶね ある意味、あんまりなんだろうな、いい感じだと思いますよ。で、マスキング液はやっぱ色が薄いところにやってもあんまり効果がないので、ある程度色をのせてまたやってみたいな、そういう重ね方ができて面白いなと思いますけどね。こういうどちらかというと白い花の中でやるので、それでもあんまり効果出ないかなと思ったけど、それでもなかなかね、この後ね、今こうやって濃いとこ書いてますね、この桜ので、これやったらね、後でねガリガリガリって取っちゃうんですけど、
そうするとなかなかね、複雑な感じが、リアリティのあるね、感じができます。ある意味、粗密、まあ、最近よく言ってるまた粗密ですね。今回そういうのもやっぱり意識して、抜けてるあっちの方はね、とかはどっちかというと大きい仕事。で、大きい色面の、筆のストロークを入れたりね、って意識して、で、そこと、今度逆のこの桜のところはね、結構、密度の濃い、とこ、そういう感じでね、こういう、なんていうのかな、こう、対比というのでしょうか。ね、緩急をね、少し、意識して書いております。また、そういう構図の、また、構図をまた選んで、そして、まずそういうふうに、ね、構成してみてやったので、なかなかね、自分でも、納得ができてね、僕的にはね、でも、いい絵になったと思います。はい、ここでね、ダブルマスキングと、一番初めのマスキング、この同時に全部剥が、今ね、手でね、剥がしてます。なんかね、ゴム付きのね、軍手みたいのだとね、結構簡単にパッと取れると思うんですけど、まあそれも思ってるんですけど、手でね、取りました。この時にね、あんまりね、半乾きでやるとね、絵が汚れてしまいますので、そこら辺は気をつけてくださいね。で、手前にある桜ではなく、遠い方にあるね、ところに、赤色のね、まあちょっと濃い色のピンク色の八重桜かなんかが咲いてるんですけど、それを、そこにね、今、てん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 って書いてますけども、ちょっと点描的にね。で、そこが、遠い方にあるわけですけど、で、手前にある白いのとね、うまくね、それがね、円辺対位法的にね、使えるので、またね、それが前後感がすごくうまく、出てるようになっていると思います。ほぼできてきてるところで、でも細かいところもう少し、ね、細かいところでね、ちょっとね、濃く、枝とかね、の部分、それから、小道との境のと部分とかね、もう少し分かり、やすいところとかね、ちょっと線描になったり、あと影の部分を、もう少し、折って描いてみております。そして、最後の方、細かいところはね、花と花の間、要は、また奥の方のね、に見える緑の部分を差し込んで色を入れてみたり、そして、桜のね、先ほどのマスキングで、ただ取ったとこそのままにしないで、また今ここでやってますけども、それと加えて、スパッタリングで白、ガッシュの白を使っておりますけど、で、そういう、このガッシュの白ってね、結構描いた後に落ち着くんですよね。そんなに白い、強い白になりません。なので、髪の残った白、そしてこういうガッシュの白、色を入れてくるとね、深みが全然変わってきます。立体感とか、色彩的立体感というのがのでしょうか、なんて言葉は、まあ、なかなか難しいですけど。そうするとね、前後感、リアリティのある、そして深みのある、になってきたのではないかなと思います。この不透明な、透明水彩でもね、こういう、不透明な色を、やっぱ白はね、時々ね、うまく入れるとね、ガッシュの白を入れるとね、もう少しなんか、なんていうかな、濃い、深い表現がね、エキストラで、ね、出される感じがします。もちろん紙だけでね抜いてシンプルに描くのも一つだと思いますけどもね。はい、なんかということでね、サインを入れましたということで、そして最後は、いつも通りマスキングテープ。僕はねホームディポっていう、アメリカにはあるこうなんていうのかな、建物とか画材じゃないな、建物とかね、材料売ってる場所が、日本だったらホームセンターっていうんでしょうね、そういうようなお店が近所にありまして、そういうところでこういうマスキングテープ、これは要はね建築の人とか使うようなやつです。安いやつですけどもね、これで僕はよくやってます。
取りで絵のね各プチ効果を僕はね込めてやっておりますということで、完成ということで、今日はねこういう、柔らかい感じの雰囲気の、春の風景、桜とね、これここもセントラルパークですけどもね、この場所実はこの場所がちょっと今一応覚えてなかったな、今度今年のもう少し1ヶ月したらね歩いてあここはどこだったかってまた探してみたいと思いますけれどもね、ということでなかなか、今までちょっとないまた新しい構図かなかもしれませんね、なかなかいい縁になりました、ありがとうございました、ということでウグキャットでした、またまたね、バイニャン。